ドラマ CD 年下彼氏の恋愛管理癖お買い上げありがとうございます。特典トーク CD は平坂泉役の前野智明と、小野塚聡役の平川大輔と、安城高雄役の森川俊之と、立花峰雄役の真島淳二でお送りします。つい先ほど収録が終わりました。お疲れ様です。お疲れ様でした。まずは皆様収録のご感想なんかをお願いします。ではまず僕から言っていいですか。はい、いいですよ。もう本当に非常に皆さんといい雰囲気の中いただきまして、本当に平川さんがものすごく本当にリアルなお芝居をやっぱりされる方なので、本当にもうそれにもうおんぶに抱っこじゃないですけど、胸を借りるつもりでやっていただきまして、非常に楽しい収録になりました。ありがとうございます。はい、はい、平川でございますよ。私もですね、久しぶりだったような気がするんですよね。うっけ。あ、そうなんですか。はい。あ、そうなんですか。そうなんですよ。なんか意外な感じしますけど。はい、ねえ、だから、なんか、おーと思っちゃうんですけど、久しぶりの復帰作とも言うべき作品が、はい。こんな、濃厚なやつで。たっぷりでした、ね。これはもう、ちょっと頑張るぞと思ってやらせていただきましたけれども、いかがだったでしょうか。はい。楽しかったです、僕自身はすごく。ありがとうございます。はい。もう、すごい皆さんに支えられて楽しくやらせていただきました。はい、森川さん。はい、はい、なんか、平川が、ね、オフェンスだったの？そうです。最近オフェンスかとは、周りの人が。周りの。ああ、なるほどね。はい、ああ、観客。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 もしくは、ちょっかい出すけど、ね、何もできない人系。なるほどね。まあ、そういった意味でも、なんか、うん、貴重な、ね、復帰作に、私、出させていただいて。楽しかったです。僕のやった安城先生っていうのは、はい、またいろいろとこうね、過去になんかこう、トラウマみたいなものがあったりとかしてね。うん、そうですね、ちょっとこうね、はい、なんかこう、ただ単にこうね、エロ親父じゃない。まあまあまあ。ところが、良かったと思います、ね。だからだったんだな。そうですね。呼んでいただいて本当にありがとうございます。はい、楽しかったです。はい。松田さんは、はい、そうですね。なんか、でも、お話的には今回僕はあまり出番はない形だったんですけど、うんうん、まあ原作にはちゃんと。ミネオンメインの話。ミネオンメインの話もあるそうなんで、はい、まあそっちも、まあやってみたかったなとも思いつつ、いや、そうすごく、フラットな立ち位置で今回は参加させていただけたので、でね、非常に楽しかったです、うん。そのうちあるかもしれないですよね。多分、ね、フラグじゃないですか、ね。がっつり、まあ、皆様から応援なりなんなりがあれば、だと、実現することもあるんじゃないかと思ってますので、はい、ぜひよろしくお願いいたします。楽しみにしていてください。はい、ということなんですけれども、まあ、いくつかトークのお題を用意していただいているので、それに伴って話していきたいと思いますが、はい、